はい、こんにちは。今日は日本の政治情勢についてお伝えしてまいります。まずはニュースを読んでまいります。石破内閣支持 51%、 岸田政権の発足時下回る。日経緊急世論調査。石破茂内閣の発足を受け、日本経済新聞社とテレビ東京は1日2日両日に緊急世論調査を実施した。内閣支持率は 51% で、岸田文雄政権の発足時 59% を下回った。現行の調査方式を導入した2002年以降の内閣と発足時の支持率を比較すると、比較可能な記録で最も低くなった。石破内閣を支持しないと答えた割合は 37% だった。石破内閣や新しい自民党の執行部の顔ぶれを評価しないは 44% で、評価するは 32% にとどまった。首相は9日に衆院を解散し、27日投開票で総選挙に踏み切ると表明した。早期解散については 44% が適切だ、 45% が適切でないと賛否が拮抗した。9月に就任した立憲民主党の野田代表への期待を尋ねたところ、期待するが 51% で、期待しないが 41% だった。このように報道されております。ちなみにですね、現行の調査方式を導入した2002年以降の内閣と発足時の支持率はこのようになっております。石破内閣が内閣発足時支持率としては最低と報道されております。この石破内閣の支持率は自民党にとって衝撃的だと考えられます。と言いますのは、石破内閣支持率が2002年以降の内閣の発足時の支持率で最も低くなり 51% となり、さらに立憲民主党の野田代表への期待するが 51% ということで、石破首相と野田代表の支持率が並んでしまったからであります。 51% で並んでしまった時点でですね、石破政権の衆院選圧勝というシナリオは崩れたと考えられます。これは自民党の石破新総裁が9月30日衆院解散総選挙の方針表明に踏み切り、最短日程にこだわったのは、先送りすれば総裁選や新内閣発足の熱が冷めかねないためだ、森山幹事長もこれを懸念し早期決戦を強く求めて9月30日の表明を後押ししたというですね、この石破政権の試みが失敗に終わったことを意味すると考えられます。自民党としては、石破政権の支持率が 70% 台くらいでないと安心して解散には踏み切れないというのが本音ではないかと思います。と言いますのは、先ほど申し上げましたように、立憲の野田代表への支持率が 51% あるということから、そのぐらいの差がないと安心して解散には踏み切れないと考えられます。また石破政権の場合、不支持率が 37% あることも注目されます。これは決して低い数字ではないと考えられます。また石破首相が行った内閣や自民党役員の人事を全体として評価するか聞いたところ、評価しないの 43% が評価するの 35% を上回りました。これは今後石破内閣への不支持が増えていく可能性を示唆していると考えられます。ですので、石破政権の支持率が2002年以降の内閣の発足時の支持率で最も低くなったと報道されていることで、自民党内から特に総裁選で石破氏に投票しなかった自民党議員などから、石破総理では衆院選は戦えないという声が出る可能性があります。つまり石破おろしがですね、始まる可能性も考えられると思います。そして今後、石破政権の支持率は急速に下落し、不支持率が急速に上昇する可能性があります。まず石破氏は総裁選中、予算委員会を開いてからの解散に言及しておりましたが、現状予算委員会を開かない方針で、この点を国民そして野党から批判されております。こうした情勢に加えまして、石破政権はさらに新たな2つの問題に直面し、国民と野党からの批判を受けています。1つ目は憲法違反の疑いであります。2つ目はマイナンバーカードの問題であります。1つ目の憲法違反の疑いからご説明してまいります。石破氏、首相就任前に解散予告、憲法違反の疑いとの指摘。石破氏は首相就任前に先んじて衆院選の実施を明言した。この対応は憲法に違反する疑いがあるとの批判が出ている。
石破氏は9月30日新総裁として記者会見した自民党本部で衆院の解散に踏み切る方針を示し、10月27日に衆院選を実施することを表明。首相でない者がこのようなことを行うのはかなり異例なことだと承知をしていると述べた。立憲民主党の野田代表は1日参院議員総会で、異例で済む話ではない、解散総選挙に関わることで憲法違反の疑いがあっていいのかなどと批判した。国会の解散は憲法の7条と69条に規定されている。7条では解散を内閣の助言と承認を受けた天皇の国事行為と定める。天皇は国政に関する権能を有せず、事実上首相が判断するため首相の専権事項とされる。69条は内閣不信任決議案が可決された時、首相は衆院を解散することができるとしている。まだ政党の党首に過ぎなかった石破氏が衆院の解散に言及したことは、掟である憲法に違反するのではないのか。これが批判の中心となっている。神奈川大法学部の大川教授、政治学も石破氏の対応について憲法違反の疑いがあるとした上で、石破政権に事態の悪化をもたらしているとし、こう説明する。石破氏は首相の解散権行使について慎重であるべきだとの姿勢を見せていました。それなのに党内の意見に押されて早々に選挙戦略として早期解散を表明したことでブレが露呈しました。大川教授は今回の衆院解散の表明について、党利党略が色濃く日本の政治にとって妥当なのか問われるべき問題ですと話す。このように報道されております。この憲法違反の疑いの問題で今後石破総理は追及を受け続ける可能性があります。石破総理としては2つの選択肢が現状考えられると思います。1点目、このまま解散を行い10月27日に衆院選を実施する。2点目、野党の求めに応じて予算委員会を開いてからの解散という方針に転換する。しかしですね、どちらにしても石破総理は首相就任前に先んじて衆院選の実施を明言したことを追及されると見られます。この憲法違反の疑いという問題は今後野党に追及され続け長期化する可能性がありまして、石破政権の支持率は急速に下落する可能性があります。そうなりますと今回の衆院選で石破政権は大幅に議席を減らすだけでなく下野する可能性すら出てきたと見られます。つまり政権交代が起きる可能性まで出てきたと考えられます。自民党としてはそれは何としても避けたいシナリオです。この憲法違反の疑いの問題を収拾するのは非常に難しく、解決策があまり見当たりませんけれども、現状ですね、3つの解決策が推測できると考えられます。1点目、国民や野党などからの批判をある種無視してですね、このまま解散を強行する。しかしその場合石破政権は大幅に議席を失う可能性があります。2点目、森山幹事長も総裁選や新内閣発足の熱が冷めることを懸念し、早期決戦を強く求めて9月30日の衆院解散総選挙の方針表明を後押ししたと報道されていることから、森山幹事長が辞任という形で石破政権としてけじめをつけたという体裁を作る。3点目、石破総理が憲法違反を認め辞任という形を取り、自民党としてけじめをつけたという体裁を作る。この3つの解決策が現状考えられると思います。ただいずれにしましても石破政権にとって致命的な打撃につながる可能性があります。もし石破総理が辞任という形になりますと、その時点で石破政権は退陣ということになります。もしかすると石破総理は解散を予告して解散できずに辞任する総理になる可能性すらあるかもしれません。さらに石破総理はもう一つ新たな重大な問題と直面しております。それが先ほど申し上げましたマイナンバーカードをめぐる問題であります。9月8日の報道、石破氏保険証廃止の先送り選択肢として当然、総裁選の争点にマイナンバーカードと健康保険証を一体化したマイナ保険証への移行をめぐり、自民党総裁選への立候補を表明している石破氏は9月8日、政府が今年12月とする健康保険証の廃止時期について先送りも検討するべきだとの考えを示した。東京都内で記者団の取材に答えた。
石破氏は政府方針に対する国民理解を広める重要性を指摘した上で、納得していない人、困っている人がいっぱいいる状況があったとすれば、従来の保険証との併用も考えるのは選択肢として当然だと語った。石破総理は総裁選中にこのように述べておりました。こうした中、次のような報道がされております。現行保険証の廃止方針堅持したい。福岡厚労省、マイナ保険証の意義強調。福岡厚生労働省は2日の就任会見で、健康保険証を12月2日に廃止してマイナンバーカードに原則一本化する政府方針を堅持したいと述べた。マイナ保険証へのスムーズな移行が図られるよう対応に万全を尽くしていきたいとも語った。マイナ保険証への一本化をめぐっては、平デジタル省も廃止の方針を堅持することを明言している。このように報道されております。つまりマイナンバーカードをめぐる問題でも、石破総理は総裁選で言っていたことと総理になってからやっていることがまるで違うと批判を受けております。つまり石破総理は4つの問題に直面しております。1点目、石破氏が首相就任前に解散予告したのは憲法違反の疑いとの指摘批判を今後国民と野党からずっと受け続ける可能性。2点目、石破氏は総裁選中予算委員会を開いてからの解散に言及していたのに、自民党総裁になって予算委員会を開かない方針に変更、国民との約束を破ったとの指摘批判を今後ずっと受け続ける可能性。3点目、石破氏は総裁選中保険証廃止の先送り選択肢として当然と発言していたのに、総理になってからこの方針を転換したとみられます。これも国民との約束を破ったとの指摘批判を今後ずっと受け続ける可能性があります。4点目、石破内閣の支持率が2002年以降の内閣の発足時の支持率で最も低くなり 51% となり、さらに立憲民主党の野田代表への期待するが 51% で並んだこと、これにより自民党総裁選で石破氏に投票しなかった自民党議員から石破総理では衆院選は戦えないとの声が噴出し、石破降ろしが始まる可能性。こうした4つの問題に石破政権は直面していると考えられます。こうした事態はですね、僕も初めて見る異例な事態でありまして、先の展開は非常に不透明であります。石破総理はこのまま解散を強行しても衆院選で大幅に議席を減らすことが予想されます。また方針転換して予算委員会を開いてから解散するというふうにしましても、衆院選で大幅に議席を減らすことが予想されます。石破氏が首相就任前に解散予告したのは憲法違反の疑いと指摘されていることに関して、早期解散を後押ししたと報じられている森山幹事長が辞任という形で責任を取り、幕引きを図るとしても石破政権の支持率は激減し、衆院選で大幅に議席を減らすことが予想されます。ですので非常に不透明な情勢になっておりますが、今予測できるものとして例示できるシナリオは3つであります。1点目、衆院選挙で石破政権が大幅に議席を減らすが政権は維持、その後来年の参院選は石破総理では戦えないとの声が自民党内で噴出、自民党総裁選となり高市政権誕生の可能性。この場合石破政権は在任期間史上最多になる可能性があります。2点目、衆院選挙で石破政権が大敗、政権交代が起きる可能性があります。この場合も石破政権は在任期間史上最多になる可能性があります。3点目、石破氏が首相就任前に解散予告したのは憲法違反の疑いと指摘されていることに関して、石破総理が責任を取り辞任、その後自民党総裁選となり高市政権誕生の可能性、その後予算委員会を開いてからの解散、この場合も石破政権は在任期間史上最多になる可能性があります。このいずれも前代未聞の事態であると思います。物事には3つの坂があると言われています。上り坂、下り坂、まさか。石破政権は現状まさかの状態に直面しており、事態収拾も容易ではないとみられ、その間にも支持率は下がっていく可能性があるという危機的状況に直面している可能性があります。ありがとうございました。この YouTube のチャンネル、ネット大衆紙ブルーカラーへのチャンネル登録よろしくお願い申し上げます。
また YouTube にはサブチャンネルブルーカラーラジオもございますので、そちらも Twitter と合わせてご登録の方よろしくお願い申し上げます。ネット大衆紙ブルーカラーをご覧いただき誠にありがとうございます。皆様のおかげをもちまして、このチャンネルも多くの方々にご登録いただきました。誠にありがとうございます。今後ともよろしくお願い申し上げます。よろしければ関連動画などもご覧いただければ幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございました。